こんにちは。代官山にありますデミエ代表の中島と申します。よろしくお願いします。今日はレイヤーカット、ウルフカット、しっかりさせていただきます。内容としまして、僕3つポイントがあるんです。レイヤーカット、ウルフレイヤー、ウルフカット、その違いって何だろうって感じたことがあると思うんですけど、それを僕なりの理論でしっかりとここの動画で、やらせていただきますので、今日はよろしくお願いします。じゃあ今日はですね、まずは右側の方を営業ベースのカットで、左側後ほど解説を踏まえて、営業と全く同じようなスタイルで、カットさせていただきます。では早速スピーディーに始めさせていただきます。はい、でここから全く同じカットを解説を踏まえてカットさせていただきます。よいしょ。まずはアウトラインですよね。アウトラインを切っていく感じですね。アウトラインほぼワンレンの状態で切っていきます。で今回はできるだけ長さを変えずにレイヤーを入れていくっていう一応設定でカットさせていただいております。結構多いですね。長さはあんまり変えたくないけど重たいシルエットを変えていきたいっていう方は非常に多いので、たくさんあるオーダーの中の一つですね。で一番大事なのはここのレイヤーの高さをどこまで入れるかだと思います。はい、で3つのポイントがありますね。ウルフカット、レイヤーカット、ウルフレイヤーって3つポイントがあるんですけど、今日切ってんのはウルフレイヤーのカットになります。ウルフレイヤー何が違うのか、ウルフカットの場合は頂点から落としてきた髪の毛がだいたい真ん中にあります。僕の基準だとこれがウルフカットのレイヤーの入り方で、ウルフレイヤーの場合は真ん中よりもやや下のラインでカットをしていきます。それ以外のカットはもうレイヤーっていうポジションで、僕は SNS も発信させていただいております。なので今日はウルフレイヤーなので、ウルフカットよりもやや低めの設定ですね。だいたいここを切って、絶対ここで一回チェックします。真ん中よりもちょっと低めで、レイヤーを表面でつなげていきます。どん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 前の方にで、ここから真ん中のラインですね。
そうすることで今表面にレイヤーが入りました。で表面にレイヤーが入ったところをサイドからこっから中間をつなげていきます。で次は後ろですね。すごいシンプルにカットしているんですけど、ポイントとしてはコーミングがまず一番のポイントになります。まっすぐに引き出すコーミングではなく、引き出して落として反らせるコーミングですね。これは結構独特のコーミングだと思うんですけど、これをやることによって髪の毛の動きがしっかり出てくる。どちらかっていうと今ってまっすぐのラインでデザインを作り込むっていうよりは、柔らかく動かす、曲がっているっていうのがポイントになるので、巻き髪じゃない動きこそこういうコーミングが必要になってくると思います。あとは顔周りですね。顔周り、今中間の部分が全部つながりました。で最後のポイントとして、こめかみから耳の後ろに下がっていただいて、ここの顔周りだけ少しえぐってカットします。そうすることによって顔周りを包み込んで立体的になるっていうのがポイントですね。で最後は表面レイヤーを入れさせていただきます。で僕のカットのポイントとして、つなぐことをあんまり意識しないっていうのをすごいポイントにしてるんですよ。そうすると巻いた時に勝手に動いてくれる、でもなんとなくこうつながってるのが一番ベーシックで一番わかりやすいかなと思いますね。あんまりこうつなげすぎない、つなげることを意識しない、むしろ角があるデザインの方が可愛いと思いますので、ぜひ実践してみてください。でここでドライして、ドライカットになります。ではちょっとブローのポイントもありますので、そこもちょっとご説明させていただきたいです。僕結構毛先にカールをちゃんとつけてブローをしてカットするタイプです。でこのブローの時のポイントは、顔周り結構しっかりここをもうお客様の顔を包み込むようにしっかりカールを入れていきます。でレイヤーなんで、レイヤーの部分は前髪が長い方だとやっぱりちょっと後ろに流すパターンになると思うので、中間は柔らかく、で表面の部分ですね、だいたい3分割した表面の部分はやや後ろ気味に流す、これをまず意識します。でもう一個ポイントがあって、後ろの部分ですね、外跳ねにしたり内巻きにしたりっていうパターンがウルフとかレイヤーとかのポイントになってくるので、襟足の一番下のラインは内巻きに入れるのではなくて、どちらかっていうと外に逃がしてブローをしてほしいですね。でここも結構ポイントなのは、レイヤーの位置をどこまで外跳ねにして内巻きにするかっていうのがポイントがあるので、ここも耳の高さから下の部分が外に跳ねるのがウルフカットになります。なので今切ってるのはウルフレイヤーになるので、耳の高さよりブラシ1個分ぐらいは外跳ねになる計算にして切るので、ここまで外跳ね、ここまで外跳ねですね。で残りの部分は内巻きにブローしていきます。これを結構僕はブローの時点で形を作ってやっていくのが結構ポイントだと思ってます。なんでかっていうと、お客様自身ももう絶対巻いて仕上げる方がほとんど今のこのご時世なので、巻いて可愛い状態でできるだけカットしたいっていうのがポイントになるので、この状態である程度もうシルエットができてるっていうのが僕のブローのポイントだと思います。でこの後ドライカットになりますので、よろしくお願いします。はい、でここからドライカットになります。もうドライカットの時点でブローがちゃんとしっかり入ってるので、もうこの時点でレイヤーがちゃんと見える人は見えると思うんですよね。ここの高さでレイヤーが入ってる。でドライカットで何をするかっていうと、要は空間を作って
バランスを取る、まあ、もちろん量も取るんですけど、どっちかっていうと僕の場合は質感を作っていく。レイヤーなので毛先でもうカットはされてるので量感は取られてる状態なんですよ。で、必要な分の量だけ取って、あとは毛先のバランスを取っていくっていうカットになりますので、ちょっとしっかりやっていきます。よろしくお願いします。で、まずは耳の後ろあたりでブロッキングをしていきます。要はここは外跳ね、もしくは外に流れるような部分になるので、それを意識しながらドライカットでやっていきます。私は笹刃です。まずは毛先バランスを取ります。で、今こう見た感じだとここに軽さが入ってて、ウィッグなのでね、でここ重みがあるので、根元からの重みを取りたいので、あんまりこの下のラインからの軽さは取らずに、中間の部分だけ量を取ります。例えばこれ笹刃バージョンですね。で、笹刃できない人はセニングでこういう状態で取っていってください。僕のセニングは 13% しか取れないセニングになるので、そんなに取れないタイプなんですよ。なので比較的笹刃に近いタイプですね。で、次の段ですね。次は耳の上ブロッキングします。で、デザイン的にどこが必要でどこが必要じゃないかをちゃんと把握した上でカットしたいんですけど、ここって意外と実はデザイン的にそんなに取っても支障がない場所になるんですよね。なのでここは結構量を取る部分ですね。耳の上のラインですね、ここですね。なので結構根元から軽さは入れちゃってやります。で、中間の部分になるので、ここの毛先のバランスもちょっと調整します。もちろんお客様によって毛量は結構違うので、お客様の頭の形、骨格に合わせて取る場所は変わってくるんですけど、基本的にはやっぱりアウトラインはそんなにスカスカにならないように、で、今取ってるこの部分で量感はしっかり調整をさせていただいて取っていくっていう形になりますね。で、今ここまで終わりました。で、あと表面ですね。表面の表面は僕は軽さは絶対入れないので、ここだけブロッキングします。で、ここ要は一番立体的に動かしたい部分になるので、ここは質感を調整するために笹刃で、で、これ笹刃バージョンと、じゃあセニングバージョンでいくと、セニングバージョンだとこういう状態で入れてます。で、ちゃんと何回も触って量感を調整して、で、最後一番表面のラインですね。で、ここでレイヤーのバランスを最後整えるので、毛先ですね、毛先の厚みを取って、まあ、切り残しの部分と角度をきれいに保てるような毛先のバランスですね。これでさっきよりも立体的によりなったのが分かると思います。で、次はサイドですね。サイドの部分です。で、今回は前髪が長いので顔周りをリバースに流すっていう設定でいきたいので、量を取る場所、これもポイントがあります。実はいらない場所、さっきと同じようにいらない場所っていうのがあるので、耳の後ろのここですね。ここはそんなにデザイン的に取っても支障がない部分になります。今僕が持ってる部分ですね。これ取っても全然デザイン的にはそんなに変わらないですよね。ってことはここの量感は結構取れるっていうことになります。逆に言うとそれ以外の部分はアウトラインとかデザインを作る部分になるので、ここは残したいですね。なのでさっきと同じですね、あんまり量は取りすぎない
感じで質感だけ作っていきます。でここの段ですね、ここは取ってもいい場所になるので、重たい方だとここでしっかり量は取ります。今のこのウィッグだとそこまで重さはないので、さっきよりは取りますけど、そこまで量感は取らなくても質感は作りますね。で最後の表面の部分ですね、ここがリバースに流れるので、僕もう一個カットで意識するのは流したい方向で切っていく、これが一番シンプルに分かりやすいと思います。流したい方向に切ってあげる、リバースになりたいのでリバースに流れるような角度で引き出して切ってあげる、そうすると簡単に流れてくれます。であとは毛量ですね、質感の調整です、そうするとこうなりますね。シルエットもう可愛いですね、すでに。で反対側はせっかくなんでセニングでやりましょう。はい、では今度はセニングバージョンですね、セニングバージョンになるのでここですね。多分開閉の数はどうしてもセニングの毛量が取れるパーセントによると思うので、僕のは 13% なのでそんなに取れないタイプです。なのでさっき言ったここいらない部分、いらない部分はややしっかり目に入れて大丈夫ですね。で表面です、表面の表面は入れたくないのでここだけ入れますね。であと毛先ですね、毛先ササバがない方は普通にブランドのやつで大丈夫です。こっちに流したいので流れるように取っていくと綺麗にこうやって流れてくれますね。まあ理屈的にはやっぱり短い毛長い毛、短い毛がこっちに上に来てこういう風に流れるのを意識してやってもらえると、もうこの状態ですでにレイヤーが綺麗に入っていると思います。ブローもまあややしっかりめにしているタイプなのでしっかり動いて可愛くできたと思います。はい、でこれが切り上がりのウィッグですね。もうさらっと動いただけでこうやってレイヤーが綺麗に見えるかと思います。で、まあ、一番ポイントはあくまでもこれウルフレイヤーになるわけですよ。じゃあウルフレイヤーの違いは、最初に説明したみたいにまずはレイヤーカットの位置が真ん中よりもやや低めで設定してあります。でそこからつないでレイヤーが入ってるわけですね。でもう一個重要なポイントが、これ結構 DM とかでも質問が来るんですけど、顔周りの前上がりにする設定をどこにしてますかっていうところもすごい質問があるんですけど、ここも結構ポイントがあって、僕はウルフレイヤーの場合はスタイリングでここを外跳ねにしたいです。でウルフの場合は顔周りのここを内巻きにします。なので単純にここの長さが外跳ねにしたい分長さが伸びるわけですよね。なのでだいたい耳の真ん中ぐらいからが短い設定ですね。短い設定、この子たちですね、短い設定、それ以外は外羽に持っていきたいので、内巻き外羽、内巻き外羽がウルフレイヤーで、ウルフの場合はまた後でやりますけど、ここが結構切り込まれていきます。あとは巻く時のポイントとして、じゃあどっから巻いていくかっていうのが、ここからコテをつないながらちょっと説明していきたいと思います。はい、ではアイロンになります。アイロンは今日使うのは32mm のアイロンを使っていきます。でブロッキングのポイントを結構覚えていただきたいのと、これは営業でもすごい言うんですけど、お客様にも確実に分かりやすく伝わるように説明をしながらやっていきます。じゃあまずは耳の後ろで前後に割ってください。これはお客様にも全員に説明しますね。最初巻くときはよいしょ、だいたい耳の半分くらいのところでまずはブロッキングします。でここは外羽ですね、外羽。無理せず
小分けに。レイヤーの場合は表面が短いので結構アイロン操作が細かく取っていった方が絶対的に可愛いので、それをしっかりやってください。今耳の真ん中ぐらいですね。で耳の上、これも外羽、外羽、外羽ね。でもう一段外羽ですね。でお客様に説明する場合は分け目から3センチもしくは2センチぐらいのところで内巻きに入れてくださいっていう説明になるので、まあ、全く同じように巻いていきたいので、今分け目から3センチですね。それ以外は全てが外羽になります。外羽、外羽で、表面は内巻き、内巻きですね。とにかく分かりやすくシンプルに説明をしたいわけですよ。特にお客様の場合は、美容師さんの場合って結構ざっくり言って伝わるんですけど、お客様はやっぱり自分たちでやると美容師さんがやるのと違うってなってしまうので、できるだけ分かりやすく、なのでお客様に分かりやすいように3センチですよ、耳から上ですよ、耳から下ですよっていうのを必ずお客様に説明しながら巻いててください。で表面の3センチの部分も、まあ、2段ぐらいに分けて巻いてもらえるとより可愛いですね。そうするともうカットがちゃんと入っていればワンカールほとんどもう J カールぐらいですよね。 J カールぐらいで綺麗に巻かれていきます。で次サイドですね。サイドは先ほど言ったみたいにウルフレイヤーの場合は下が外羽なので、表面の3センチの部分以外はもう外羽になります。ちょっと一回止めちゃいますね。なのでここをもう一度2段で巻いた方が分かりやすいですね。これもお客様に説明しながら必ず言ってください。ここは外羽ですよ、外羽です。で2段目外羽ですね、ここも外羽ですね。で表面3センチの部分は内巻きになります。内巻きで、ここも内巻きで、表面は2段ぐらいでやっぱり割っていった方がいいですね。これがレイヤーのポイントですね。レイヤーは細かくたくさん巻いた方が動きがたくさん出てきます。こうやって上の部分だけでももう2段、下の部分だけでも2段、ちゃんと動きが出ますね。で反対側も同じですね。ここちょっとサクサクいきますよ。じゃあお客様に問いかけるようにちょっと説明すると、耳の前からはだいたい3段ぐらいに割ってもらって、下2段が外羽になります。なのでここも外羽ですね。で表面はだいたい3センチぐらいのところだけが内巻きになるので、それを意識してちゃんと巻くようにしてください。ここも内巻きですね。で表面の表面は2段ぐらいで巻いてもらえるとより可愛いので、レイヤーがいっぱい入ってるんで巻いた分だけカールが出てくるんで、しっかり巻いてください。でお客様に説明していきます。で最後ですね。最後はこれもお客様に絶対言ってほしいんですけど、表面の要はレイヤーってここが一番短い部分になるんですよ。ここはね、なのでここを最後ちょびっとでいいので巻けると、この子たちが最後のこの動きですね、ふんわりポイントになってくるので、これが結構重要になります。そうすると巻き上がりがこういう状態ですね。ウルフレイヤーですね、あくまでも。よし、でここでオイルをつけて仕上げていきます。はい、ではスタイリングですね。最後僕はどっちかというとナチュラルなオイルをつけるタイプが多いですね。トラックオイルです。ちゃんと手のひらに伸ばして、で僕は結構内側からつけます。中からつけますね。内側つけ忘れることが多いので、表面って勝手に触っていくとついてくると思うので、まずは後ろで、最後表面と顔周りですね。でもうレイヤーがちゃんと入ってそんなに難しくないと思うんですよね、スタイリングは。
なので最後にこう触って外羽のところと表面の内巻きのところを意識して触ってもらえるとより立体的に、あとはツヤ感ですねが出てくると思います。ここは外羽ですね、ウルフレイヤーなので外羽になります。でこれ今日前髪長いんですけど、まあ、今っぽいデザインってなると代わりにフェイスレイヤーって言ってこう短いのを作るのがまあ今のトレンドだと思うんで、まあ、これも後でピッて切っていただいたりとかもありかなとは思うので、それもやや意識しながら、あともう一個のポイントは耳の上ですよね。耳の上のところちょっと持ち上げるようにスタイリングしてもらえると、まあ、今っぽくなるのかなとは思います。今日はフェイスレイヤーはそんなに入ってないので自然な感じでラフに決まるウルフレイヤーですね。またこう整えて、絶対僕はカットした後 SNS にアップするために写真も撮るので、ここも結構重要ですね。お客様に見せたい、鏡を見せた時にお客様がうわーってなってくれるようなやっぱりスタイリングテクニックもないとやっぱり感動って埋めないと思うので、僕のポイントとしてはここです。まずここのレイヤーの位置を見せたい、ここの束感を見せたい、あとは顔周りの毛流れを見せたい、で外羽を見せたいっていうのがポイントになるので、そこをやっぱり触ると自分が見せたいデザインが出てくるんだと思います。はい、ありがとうございました。これウルフレイヤーになります。さっき言った、まあ、ここの外羽のポイント、襟足のポイントで、高さによって外羽にするところと内巻きにするところを変えてやるだけです。逆に言うとそれさえ把握してもらえればお客様にも説明がしやすいと思います。あとはですね、やっぱり今多いのってレイヤーが切れない方が多いと思うんですよね。レイヤーさえちゃんと切ればワンカールだけで簡単にこうやって動いてくれるので、レイヤーせっかくなんで覚えていただけるとお客様も大変喜びますので、ぜひ覚えてみてください。ありがとうございました。